レントの野沢直子、60が30日、フジテレビ系ワイドナショーに出演。お笑いコンビダウンタウンや、うっちゃんなんちゃん、清水ミチコらと共演していた伝説のコント番組、夢で会えたら、フジテレビ系、1988年10月から91年11月まで、放送の思い出を明かした。1991年の渡米後、米国人と結婚してから米国を拠点に活動していくが、野沢は現在も毎年、同番組の同窓会が開かれていることを告白。ただ、野沢は、ダウンタウンは呼んでませんときっぱり。続けて、みんな気を使うじゃん。というと、MC のお笑いタレントの東野幸治は、みんな還暦じゃないですか?と、同窓会を開く理由があることを説明。それでも野沢は、当時のダウンタウンのマネージャーとかは来るわけ。雲南にも声をかけてて、清水、美智子と私は必ず行きます。なんちゃん、南原清隆は来たり、うっちゃん、内村照吉は来るかなって時があったり、でも、ダウンタウンは呼んでませんと、苦笑いで明かした。これに、お笑いコンビ、ロンドンブーツ1号2号の田村敦氏が、声をかけてあげてくださいと言うと、野沢は、呼ばなくていいんじゃないかな。みんな気を使うし、と笑わせた。